はい、どうもこんにちは、タイタンです。本日ブレイドストーム100年戦争のパート2の方を撮っていきたいと思います。さて、前回は初めての戦場ということで非常に説明的な戦いになってしまったので、今回第2回目からはこのブレイドストーム100年戦争が持つ様々なシステムを有効活用しつつ戦場の方に行ってみたいと思います。雇用の方を使っていきたいと思います。雇用によって戦場でこの兵士を出すことが即時で出すことができるので、ですね、まず剣騎兵を購入します。で、次に長剣兵も買っておきましょうか。はい、では所持金の方も少なくなってきたので、これで戦場の方に出ていきたいと思います。今紹介できる契約はこれが全てだ。進撃ノルマンディでノルマンディ総力戦、どちらも報酬と期間難易度ともに同じなので、あまり気にせず行っていいかなと思います。じゃあ前回は確かフランスで出撃したので、今回はイングランドの方で始めていきたいと思います。犬死にだけはするんじゃねえぞ。進撃ノルマンディへ。今回僕らが目指す拠点はここですね。ギトゥリー監視塔、出撃できる拠点である、リルボンヌ廃墟よりはかなり近い。いや、どちらかというとこのある程度城のような大きな拠点であるルーアンから出撃した方が良さそうです。なのでルーアンから出撃し、まあ単純にこの監視塔だけを抑えればいいかなと思います。はい、ではルーアンから出撃いたしました。敵の拠点は本当にすぐそこなので、さあ例によってまずは馬から始めていきます。槍騎兵レベル3、前回騎兵を使ったことによって兵士のレベルが上がったと。これでより強い攻撃を仕掛けることができる。突撃加速、この2つを繰り返して自分らが優位に立てる部隊に攻撃を仕掛けます。さあ、槍はちょっと嫌だな。ミランダさんをじゃあ落としましょうか。はい、馬だと、敵の部隊を確実に叩くことができないので、長剣盾兵に変えて、もう拠点兵士が出ちゃってるんです。それを落とせばゲーム終了なんで、ここを攻めていきたいと思います。はい、ギトゥリー監視塔制圧。もう1分も経ってないんじゃないかっていう速度でのミッションクリアですね。コントラクトコンプリート。はい、契約報酬が2120入ったので、これでまた新しい武器であったり部隊を雇用したりができます。はい、シャンパーニュ地方に出撃できるということなので、ノルマンディを離れ、ではシャンパーニュの方に進んでいきたいと思います。この契約でいいんだな。無事を祈るぜ。今回はフランス軍での出撃となりました。シャンパーニュランブルーフーシャー遊撃戦、目標のランブルーフーシャーはここですね。まあ普通にルザンシーから出撃すればそのまま落とすことはできると思うんですけれども、味方の軍の出撃経路が
ある種の方にまず向いているので、こちらのプルニュイ監視塔から出撃し、ある種を落としてから目標地点に攻め入っていきたいと思います。例によって今度は騎士ですね。こう長い槍が特徴で、やっぱり西洋といったらこのロングパイクですか、これに代表される騎士の活躍っていうのがもう本当にかっこいいですから、うまく活躍できればいいんですけど。はい、早速有利な敵兵士突撃でつきました。一瞬で部隊の半数近くを殲滅できたので、ここも来ましたね。苦手な敵には近寄らない。あっとダメージを受けた。味方が突き進んできているので、それを少し待ちたいと思います。ちょっと下がりすぎたかな。はい、また槍には突っ込みたくないので、うまく迂回しつつこの盾兵に向かって突撃を仕掛ける。こういう戦い方非常に騎士、まあ馬兵士は強いので。はい、部隊壊滅。さあ味方も来たところですし、体験兵にスイッチしていきます。ソードウェーブ、衝撃波で相手を攻撃することができる。ここも初期の騎兵の突撃でだいぶ相手を減らすことができたので、この調子でいけばすぐに相手の拠点兵士をおびき寄せることができるかと思います。さあ槍兵に向かって、まずマイティアーム攻撃力を上げます。でホースバスターで一気に殲滅を仕掛ける。はい、拠点兵長が出ました。拠点隊長です。第1回から結構間違えちゃってるんですけど、どうしても光栄さんの別のゲームの印象が強くて。はい、ここももう数こそが正義。フランス軍の一斉攻撃で拠点隊長を倒し、ある種を制圧しました。ここで味方の矢印が、右上の矢印が目標地点である、もう拠点の名前長くて忘れちゃったんですけど、監視塔に向いているので、ここで味方と合流しつつ、はい、出てきましたね、味方の軍勢が。ここで一気に攻めていきたいと思います。選んだ兵士は槍兵です。これ前回から兵法書の効果で使えるようになったんで、まあ、使っていきたいと思います。三段敷き、でもちょっと敵増えるか。でも味方が、ああこれも敵ですか。ただやばい、一回引きます。味方の到着を待って入って突入していきたい。もちろん最初のステージなんでご両親でどうにかなるっていうのはあるんですけれども、でもまあ後々ご両親だけでプレイしていったらそこで詰むこともあると思うので、最初からやはり数というのを意識してやっていきたいと思います。長剣兵にスイッチ。はい、ダンブル風車に拠点隊長が出撃し、出てきました。これを、あっ、体力棒を見ていなかったな。ちょっと無茶しすぎて
一時戦闘離脱。もったいなかったなぁ。